今日お兄さんです今日もあのー、カムサムロイオットコクレキソ公園の方に、あのー、探検をしに行こうと思うんですけどで,すで、あの、うん、昨日行ってねすごい山とか自然がめちゃくちゃ綺麗だったのでそうだねもう一回その辺りをね、まあ、探検しに行ってみてるとここ、うん、の地からね若干50キロぐらい離れてるんですけどね、ま、そうだね 50, 60キロかうんうんまあだいたいバイクで1時間ぐらいですけどうんうん、うんうん、で今ここの フォアヒンを拠点にして、ね、うん、観光しに行ってるんだけど。うん、いいね、やっぱここね、うん、夜もなんかすごい賑わって楽しいから、ここ拠点にしてるよね。すごい面白い。うん、いやじゃあ。あ、うん、行ってみましょう。うん。レッツゴー。ゴー今日、ナンプラお兄さんは。前回に引き続き、フォアヒンから、カオサムロヨと国立公園のエリアに向かいます。最初に行くのは。 バッッットトトタンチェットヨトという寺院ですここはルアン・ポー・トーという僧侶の最も大きな像がある寺院でカオサムロヨと国立公園を正面から眺めることができます一体どんな場所なのでしょうかナンプラお兄さんと一緒に行ってみましょう食べ,、ね、食べに行きたいよね食べ行きたいよねうちら待って入るとすごいラッキーだった,、ねだったうんじゃない 朝は、朝で、朝ごはんとかやってるのか、ね。すごいね。うん、この辺は、朝ごはんスクリートだね。あ、いいね、ここで大きいドロイ。そうそう。

きい本当だがないいようややく着きましたね<え>やばい。埃かぶったねやっぱ。 確かになんか顔白くなってるよ。あいやこれあのあれなんですよ。日が強くてねえ。皆さんもねちょっとこの寒地に旅する時は気をつけた方がいいかもしれないですね。ねえ特にショッキーかな。うん。でも背中じゃない首だけ昨日真っ黒だもん。真っ黒になっちゃって。ふたつしためくると全然色違うね。うん。まあ今とにかくジンに付いたんで。どこどこへのマリッサ。うん。ねタッキーしてみましょう。やってみましょう。 最初人全然いないと思ったけど、ま続々と大きい車が来て、人が中に入ってった。うん、タイに雲っているのかな。なんかキャラクターがなんか可愛いね。可愛い。うんうんうん。 どうなんだろう、ね、こんな感じ <laughs> ね<え>後ろキノコのブジェマだしこ <laughs> こなんか結構行ってる人多そうだからちょっと寄ってみたんだけど、ね、なんかテンパークみたい,みたいな,なんでピエロがいる <laughs> めっちゃ面白いすごいねうん、えー これはあの山なのかな奥の山と大きな仏像とああジーン結構ドラえもんいるねれ、うん、れてるるん,じゃんあ<ー>面白いねあれなんかワニをなんかやっっつけてるよあれちょっとなんかここのジーン

黒い神様の建物なのかな,なるほどシャドウだよね、うん、なんて名前月食べてんだよんえ、なにこれあ、赤い実だ赤いヤ、ね、<ー>スだやわかいじゃんなんか本当プラムみたいね。 南国の植物好きなのですこれなんだろうねねえ、タイのタイの神木,木ってもう本当にもう全然種類が違うから面白いねうん、うん、これなんか木がパイナップルみたいねすごいえ、すごい,すごいこの幹の部分もすごいけどさねえねえ上見てよこれこう、ね、トゲトゲの葉っぱがいっぱい生えてる<ー>面白いね面白い う,うん <laughs> 植物がまあ好きだから面白いねね<え><っ>奥に見えてきましたねたね<え>このなオガか,かっこよくないかっこいいね、うん、首をもたぎ上げてる<ー>キリッとしてるねね<え>。素敵だすご素敵なナオガです、うん すすごごいいにに咲いてるねねかったし、ねなんかね、ねあれは本当に、ね、幻想的だったねあヤゴの殻はあ,る、ねえー、あからこういうとこにある、ねうんだ。 本当にいろんな種類あるんだね。<ー>なんか実が、小さい実がなって。鳥もいっぱいいる。楽しそうだね。<laughs> ああいっぱいいるいっぱいいる。いいいるーすごーい。うん赤の金とメタリックな。神社のあうんこされた。<ー>うんこされたけど <laughs> いいや。

広いねここねねえ広いお庭が綺麗だしうん面白いかもねあれだろうねちょっとこうボートツアーする前にここ寄ったりとかするのかなそうだねひやさんがちょっとちっちゃいけどおなんか食べてる食べてるんだ虫虫いや超いい本当これ 入れますね。フランジパンに。フランジパンに。タイ語でなんていうかわかんない。ね。ああ超いい匂いこれも。ああいい匂い。いい匂い強い。強いこれ。何の花だろうこれ。なんだろうこれ綺麗だね。しかもここら辺にもバタフライっていう花咲きまくってる。ああ本当だ。モルバタフライっていう形じゃない。これはこの花の形。綺麗だね。 こんな風にして入るんだねねえこん,んな雑草みたいに生えてんだなかっこいいなんでこんな形なんだ、ね、え、こんな大きい家は見たことないって

使っていいんだ。<laughs> 暑いからかもね。うん、<laughs> ねタイのお寺は靴を脱ぐ習慣があるんだけど、うん、ここはちょっと暑いからかなんかサンダルを貸してくれました。<laughs> ね、<laughs> ああい, <laughs> い,いい景色。 あの山が本当に立派だよね。うん、すごい綺麗。ここをこう見るようにね。ねこの神様が。ここにいらっしゃるんですね。もう、分かんないで、うろうろしてたい、<laughs> いろいろ <laughs> ね<え>。ね。わからない外国人にも教えてくれて <laughs> うん、うん。ありがたいです。はい。本当。ね、感謝してます。うん。そて。楽しく旅できるのもね。

ううことすごい多い。ありがとうございます。ありがとうござい,ござい、うん、そのお礼も込めて。 とりあえず鳴らしてみるか。強めに。控えめでした、ね。振動してるのがすごい。うん、すごいね。不思議な気分ね。<laughs> <laughs>

あれじゃないワンダンレフじゃなあ、そうかもねあ〜、暑いねね<ー>〜なんか、出れる気がしないんだけど、まあ、今日やばいかも、どうしようね,ねピンチあ〜、暑すぎ <laughs> いや、初めてこんな暑すぎて、もうなんか、うん、ダメかもって思ったのちょっと初めてかもしれないよねそうだねやばいなやばい、レベルが、ね、こんな暑い時あったっけか、去年、ね。 なかった。うん、今年のは閉まってたのか。あそうかも。天気悪かった。うん。うなのかな。奥でご飯もらってこようか。うん、すごいなんかリアルに現地な感じがする。そうだね。おかゆなのかな。美味しそう。ああ、カオリャ

<laughs> 優しいっ、ね、か <laughs> 優しししいいね、みみんな嬉しい、ね、<laughs> 食べてみましょう本場のたっただきます。うんあ 軽い。うん。うん、これうまい。うん、先ほどもらった卵もね。ね。一緒に食べてね。うん。美味、うんうん、しい。うん <laughs>。優しいねみんな。にこにこしてくれてさ。<ー>本当大好き。なんてそこだこれや。 こういう道好きだな。うお,お犬か。<laughs> 二人あ、釣りはね、すんで山が見えてくれて。えー、最高もう、水耕。うん。どこかでいいとこだね。で、うん、も、なんか、ちっちゃい子たちが手を振ってくれたりしたんだけど。うん、これは線路くぐっていくのかな。

見え景色だね、これは、うん、なんか赤土のね、こういうバイクで走っててパスラリーでもこれ。へからうんうんこのからやっぱり湿泥始まってんじゃないかな。うんうん 高いね。ね、綺麗。綺麗だね。すごいね。見せかね。いい景色だ。なんか湿地帯だけど結構さ、なんか雰囲気カラッとしてるんだよ。カラッとしてる。うん。どれどれ。おお、いっぱいいる魚は。いっぱいいる。 どんんんな鳥がいっぱいいいっっぱるんだ。よさが豊富なんだね。そうだね。そううん、ちょとと昨日とはまた違う景色で面白の角度かか見てるも面白いこ手前にもいっぱいいるし。うん これ水も,でも今暑いと思うよねこれ。暑いと思うそうですね、うん、<laughs> だから橋の下にいるのかなそうじゃない若干涼しいから ことで漕いだところのあたりなんだけどすごい綺麗だこうやってぐるっと一面蓮畑,畑になってますこれは2023年8月の雨季の地域に撮影した時の映像です湿地帯に木道がかけられていてその上を歩くことができます国立公園の外国人の入場料は200バーツ プラナコン洞窟と同じチケットでこここにも入ることができますここには大きな展望台がありそこから雄大な景色を眺めることができます。 5月から11月が雪となっているようですがこの辺りは他のタイの地域と比べ降水量は少ないようです。 サムロイ王と国立公園の近くにある寺院でタイの人たちの優しさと短文という文化に触れることができました次回は国立公園内にある山に登りますそれではまた次回の動画でお会いしましょうまたね